なんとか海賊たちよりは先に町に着けたか。うん、でもどうなってんだよ。あっちからも海賊船が来たぞ。なあ、こっちに走ってくるの海賊じゃないのか。すごい数だぞ。こないな騒ぎになってもうたらさすがにもう大会は。いや、やれるよユナ。どうするつもりなのカナタ。ジュオールの皆さん、聞いてください。あの海賊は本物じゃないんです。あの海賊の格好をした子供、何を言っているんだ。これは僕たちが演劇大会のために用意した余興なんです。だから大丈夫。そういうことかよ。バルジェ働くようになったじゃねえか、カナタ。ビシャスのせいだよ、多分。もう、おもろいやないの。うちも乗ったわ、カナボ。町の皆さん、今から余興やさかい、ちょっと離れてな。あんまうちらや海賊に近づくと巻き込まれてまうよ。不安を煽らず避難誘導か。確かに悪くない手だが、うまくいくのか。それは演技力次第や。ペネロペに教わったこと生かす機会があってよかったよ。皆さん、どうか安全な位置までお下がりください。余興の被害に遭わぬようどうか。ギュギュギュン。よし、なんとかみんな避難してくれた。あとはぶっ潰すだけだな。やろう、町の人に被害が及ぶ前にこいつらを倒せ。